回目のレ・ミゼラブルの参加なんですけれども、前回はコロナ禍真っ只中で、稽古もかなり本来のスタイルではない稽古での、進行でしたし、公演自体も、中止がかなりあって、本当に楽しみにしていただいてたお客様に本当に悲しい思いをさせてしまったなっていう、僕たちも本当に悔しい気持ちでいっぱいでした。今年はとにかく、みんな健康で、全公演とにかく全うして、劇場に足を運んでくださるお客様に、楽しんでいただけるよう頑張ってまいりますので、応援していただければ嬉しいです。今回現帝国劇場最後の、レ・ミゼラブルということなんですが、僕にとっては、初めてのレ・ミゼラブルで初めての帝国劇場になります。このような、記念すべき公演に、アンジョルラスとして参加できることを本当に心から誇りに思います。精一杯やります。よろしくお願いします。まずは、前回に引き続いて、またこのレ・ミゼラブルという作品に参加させていただけること、そして、今ここにいる帝国劇場、今の帝国劇場最後の公演に参加させていただける、この、素晴らしいタイミングで参加させていただけること、とても嬉しく光栄に思っております。今回は、アンジョルラスとアンサンブルの2枠、やらせていただくんですけれども、自分の中でも未知数な部分がかなりあるんですけれども、自分にできることを最大限に、やって、楽しんでいきたいなと思っております。どうぞよろしくお願いいたします。今回2度目のコゼットへの挑戦となります。約3年ぶりに、お稽古にまた臨んで、改めて一番緊張する作品だなと実感しています。また一からコゼットと向き合って、そしてコゼットのお二人と一緒に手を取り合い支え合い、今回のコゼットを精一杯務めていきたいと思います。皆様よろしくお願いいたします。前回に引き続きコゼットとしてまたレ・ミゼラブルの世界で生きられることが本当に嬉しいです。この歴史ある素晴らしい作品の一部となれますよう、しっかりとお稽古と向き合ってまいります。どうぞよろしくお願いいたします。ミュージカル初出演となるのですごく緊張してるんですけれども、稽古を重ねる中でコゼットは本当に愛にあふれた女性だなと思っていて、私自身もここに至るまでたくさんの方からの愛をいただいたので、その愛を糧に作品の中でコゼットとして生きていければなと思っております。どうぞよろしくお願いします。今回3回目の、レ・ミゼラブルへの参加なんですけど、こう1回目2回目と1回目は本当に必死な状態で、2回目はそれを経て自分に何ができるかなっていろいろ考えながら臨んだ日々だったんですけど、今回はある意味初心に戻ってというか、まっさらな状態でエポニーヌという役にまた改めて向き合えたらいいなと思いながら臨ませていただきたいなと思っています。新しいエポニーヌ2人にたくさん刺激をもらいながら精一杯、作品の一部として、いきたいと思います。よろしくお願いします。今回初参加なので本当にドキドキしているんですけども、歴史の長いこの作品に関わることができてすごく嬉しいです。精一杯演じさせていただきます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします帝国劇場のラストにこの大好きな作品でエポニーヌとして、また素敵な先輩方とご一緒できてとても光栄でございます。精一杯頑張りたいと思います。よろしくお願いいたします。今回3回目の出演になるんですが、最初の出演の時は当時10代で、お兄さんたちに必死についていっていたのですが、気づけばなんと一番上に僕がなってしまって、一番お兄さんになってしまったということで、その時に先輩方にいろいろ教えていただいた時のように、ちょっと僕も、ね、何か教えれたらいいなと思うんですけど、いや本当にお二人からはすごくたくさんのことを僕も学ばさせていただきたいですし、3人で力を合わせてマリウスという役を作って、現帝劇最後のレ・ミゼラブルという公演に、しっかり努めたいなと思っています。よろしくお願いします。続いて山田健人さんです。皆さんはじめまして、マリウス役を演じさせていただきます、山田健人です。ありがとうございます。この作品に出会えたことに感謝して、謙虚に誠実に向き合っていきたいなと思いますので、最後まで応援のほどよろしくお願いします。
こうしてレイ・ミゼラブルという素晴らしい舞台に立てることをすごく幸せに思っております。どんどん稽古も進んでまして、先輩方や仲間たちと一緒に稽古に励んで、刺激を受けて、このカンパニーに入れたことをすごいありがたいなと思っております。まだまだ不安なこともありますが、どんどん挑戦して中桐聖也らしいマリウスを演じれたらと思っております。よろしくお願いします。すいません、またいるのかと思われる方もいらっしゃるのではないでしょうか。私は1997年より同じ役を27年間やらせていただいておりまして、私は前回が引退だと思って、ああ引退これで終わるんだと思って、なんかこううるうるしたものもあったんですけど、また受かってしまいました。本当に申し訳ございません。でも多分本当には肉体的にもこれが精神的には全然大丈夫なんですけど、これが最後かなと思っておりまして、精一杯マダム・テナルディエを生きていきたいと思っております。ぜひぜひ、こちらにいらっしゃる皆様方見に来てください。最後の私 の, 晴れ姿をと思う次第でございます。その次にいたら本当にごめんなさい。私は前回に引き続き2回目ということで、ね、大先輩の背中を見ながら、いやもうなんですけども、今回はですね、2回目ということなので、前回よりも、もう欲深さを増大させて、見ているお客様に楽しんでいただけるように精一杯頑張りたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。私は2011年からこの作品に出演させていただいて、13年からこの役をやらせていただいて、途中ちょっと1年お休みしてるんで、皆さんみたいにここから何回やってますってちょっと言えなくてちょっとややこしいんですけど、もう10年以上この作品に関わらせていただいてるっていうのはなんかすごく嬉しいことだなと思いますし、私初めてマダム・テナルディエをやったのが28歳だったんですよ。計算しないでくださいね。28歳で、こう大人に自分も年齢を重ねていって、やっぱ作品と一緒に年を重ねてるっていう感じがなんかすごく幸せだなと思いますし、この作品だけなのでそういうことを体験できているのが、なので今年も大事に作品を務め、役を務めようと思いますし、なんか新しいことを私たちの宿屋のシーンでやるって噂を聞いたんです。なのでぜひ今回初めて見られる方も、これまでたくさん見ていただいた方も、新しい役のね、なんかこうシーンを見ていただけるように、これからお稽古を務めてまいりますので、楽しみにしていてください。ありがとうございます。ありがとうございます。ですね、やはり私も気づけば3回目ということで、ね、さっき谷口さんもおっしゃってたように、自分のその環境状況によってまたこの作品の受け止め方、感じ方が変わってくるなというのを感じてます。娘ももう6歳になりまして、昔はまあ5歳だったんですけど、そういった形でそれによっても全然変わってくるなという感覚を非常に受け止め、そして私の、ね、下にもこの2人のこういった後輩が、育ってきていると、六角君と、ね、染谷君、この2人を指導していかなければいけない、そう思いまして今回はパワーアップしましてですね、横隔膜を4枚ほど増やしました。ですので非常にパワフルな声量で立ち向かいたいと思いますので、よろしくお願いしたいと思います。ありがとうございました。私は2回目の出演になるんですけども、前回はいろいろな事情で、なかなかステージを踏むことが僕の場合できなかったんですね。この定劇、定劇も本当に何回だろう、数回しか出てないんですよね。でその後、ちょこちょことしか出てないんです。まあいろいろとありまして、まあ、入院もしておったりしたんでね。でよく考えてみたらほとんど覚えてないんですわ。で何をやっていたのか。なので、個人的にもお客さんにも記憶に残るような、舞台にしたいなというふうな気持ちでもって斉藤さんについていきたいなというふうに思っております。よろしくお願いします。僕は2017年19年とアンサンブルとして出演させていただいて以来、またこの作品に帰ってくることができてとても嬉しく感謝の気持ちでいっぱいです。
このテナルディエという役は僕が20代の頃からいつか演じてみたいと思い続けてきた役でして、今回初挑戦になりますが、この役とこの夫婦と、向き合い続けてきた尊敬する先輩方からたくさん学ばせていただきながら、自分らしく楽しみながら、役を全うしていきたいと、そして斉藤さんについていきたいと思います。私はエポニーヌ役で、この作品に出演させていただいていたので、こうファンティーヌ役のと自分を自己紹介するのがとてもまだ不思議な気持ちと、あとなんだか感慨深い気持ちでいます。一つの作品に違う役で出演するということも個人的に初めてなので、こうどんな風なんだろうなっていう、こうワクワク感と、あとそれがこの大好きなレミゼラブルで本当に嬉しいなと思っています。3人で一緒にファンティーヌを作っていけたらなと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます。私はコゼット、エポニーヌに続いて3役目の、新しい挑戦をさせていただきます。そうですね、初めて帝劇に立ったのがコゼットの時でしたので、今回クロージング公演ということで、ファンテーヌとしてしっかり踏みしめていきたいなと思っております。よろしくお願いします。私はレミゼラブル初参加で、いつか携われるように頑張ろうと思っていたので、今回こうして、ご縁があってとても嬉しく思います。合格の連絡をいただいた時に、こう、自分ってこんなにレミゼラブルの世界で生きてみたかったんだということを改めて強く感じました。ファンテーヌの壮絶な人生に覚悟を持って飛び込んでいきたいと思います。そして、この作品の時代を限定劇と、そして地方公演でしっかり生きていけるように精進してまいります。よろしくお願いします。3度目の、3年ぶり3度目、ジャベール演じさせていただくんですけれども、この2年間ちょっと派手なポップスの世界にいまして、久しぶりにこのレミゼラブルの歌稽古に参加したら、まるで自分の声帯とか、筋肉が、通用しないというか、全く違う使い方をしてきたんだなっていうのを、目の当たりにしてですね、格闘具でいうとその軽量級から、ヘビー級に、挑戦しているような、本当にこのレミゼラブルやミス・サイゴンっていうのは本当になんていうのかな、異次元なミュージカルだなと思います。同じいろんなミュージカルがある中でやっぱり特別な作品だなと、思っております。斉藤さんの話じゃないですけど、本当に横隔膜が4つぐらい必要な、そういう格闘技で言うんだったら、その、ダンサーが持っている軸じゃなくて、格闘家のこうどしっとした、下に、伸ばすような、なんで格闘家の話ばっかりしてんだろうっていう自分でも不思議なんですけど、でも本当にね、ジャベーリア、きっとバルジャンってそういうどしっとしたなんかこう軸が必要とされるんだなと思ってですね、またこの3年前の稽古を思い出して、また新しいジャベールを皆様にお見せできるように頑張ります。どうぞよろしくお願いいたします。前回の公演まではアンジュルラスを務めさせていただいて、本当にやればやるほどこの作品の本当に大きすぎる存在というものに毎回圧倒されるんですが、またその俳優にとって本当にこの偉大な作品にジャベールという全くこれまで取り組んだのとは全く違う角度から、この物語に身を委ねることができて、非常に、興奮しているのと同時に、身が引き締まる思いであります。一個ずつ丁寧に作ってまいりたいと思いますので、何卒よろしくお願いいたします。個人的には、16年ぶりにこの作品に、もう一度立つことができて本当に光栄に思っております。この本当に素晴らしいキャストの皆様、あ、いますか。忘れてましたか。その時何の役？あ、さっきフイやってました。フイ、はいはい。すみません。ありがとうございます。はい、何をとおっしゃったんだっけ。忘れちゃ、あ、そう、個人的には、はい、とても光栄に思っております。この本当に素晴らしい、キャストの皆様とのために、支えてくれるスタッフの皆さんのために、そしてお客様のために。誠実に、ジャベール演じていきたいと思いますので、ぜひ、応援よろしくお願いします。今回歌稽古を進めるにあたって、もう先輩方の背中や今回初出演の仲間の声を聞いて、もう誰一人こう、なんて言うんですか、もう
手を抜かずに稽古してまっすぐに向かって作品に向き合ってっていう姿を目の当たりにして、本当にあの自分自身あの身の引き締まる思いで、あのゼロからジャンバルジャンとこれから半年以上向き合っていきたいなっていう思いを新たに最近いたしました。で、まあ、この役とご縁をいただいて、本当作品と台本言葉を信じて自分らしいジャンバルジャンを演じていけたらと思っております。最後まで応援よろしくお願いします。自分はですね、今回で3回目の出演になるんですけれども、本当にこう携わるたびに、出演するたびにこう自分を成長させてくれる作品だなと本当にありがたく感じております。前回の公演はですね、ちょっと中止になってしまった公演もあったので、今回地方ですね、大阪、福岡、そして長野、北海道、群馬と回っていきますので、ぜひ前回見逃してしまった方、そして初めて見る方にもですね、熱い公演をお届けしていきたいと思います。そして今回は帝国劇場のクロージング公演ということで、本当にこのスペシャルでメモリアルなこのステージに立てることを本当に誇りに思います。そしてそれ以上にですね、来てくださったお客様の人生にとってメモリアルな公演だったなと思っていただけるような公演を1公演1公演魂込めてお届けしていきたいと思いますので、ぜひぜひ劇場の方に足を運んでいただきたいと思います。それでは今年もレミゼラブルよろしくお願いいたします。そうですね、僕もあの飯田君と同じで2011年にこの帝国劇場で、しかも多分ショックの舞台セットがある前で独白を歌わされまして、はい、その時にですね、トラウマのようにですね、この劇場が嫌いで嫌いでしょうがなくなりました。まるであの宇宙に飲み込まれ、こっちに来ると分かるんですけど、宇宙に飲み込まれていくみたいに広大でなんか奥行きがないように見えるんですね。それ以来嫌いで嫌い で、レミゼラブルもですね、まああのいや好きな作品なんですけど、やるたんびに怖くて辛くて苦しくて、またもう一回やるんだってよっこいしょする自分もいるんです。でもそれぐらいこう自分の人生とレミゼラブルっていうのがすごく密接なんだなと思って、それを14年目でやるっていうことはすごく大きくて、この大嫌いな劇場と一緒に幕を閉じれるということもなんか意味のあることなんだなと思って、今ずっとこの劇場を眺めてたんですが、多分好きなんですよ、多分大好きなんですが、この劇場にはいろんな思いやいろんな人たちの声や影がいっぱいあると思うんですが、今回はそれと一緒に手を携えて仲直りをして楽しく終えられたらいいなと思ってます。よろしくお願いします。緊張しました。まあ考えないように、いろいろ考えないようにと思って、で袖でスタンバイしてたら、光雄さんが宇宙みたいだから気にすんなって言っていただいて、気にしないでいきますって言って出て行ったんですが、やっぱりそうですね、と歌ってる途中ぐらいからなんか手がしびれ出して本当に緊張してたんだなと思いました。最初歌い出しのところは、ね、あの思い切ってやろうっていう気で言ってたんですが、どうしてもこうこのハンドマイクで歌うっていう曲じゃないのかなとも思ったりして、この扱いをどうしようとか、なんかいろんなところを考えてしまったんかなと今思い出せばですが、後で動画になるんですよね、これ。はい、なります。見返します。いい経験をさせていただきました。ありがとうございます。はい、私たちの曲の前が飯田さんの独白で、もう本当に素晴らしいあのお歌だったので、この流れを3人で引き継いでよっしゃって言ったんですけれども、緊張しましたでもやっぱ3人で歌ったので、とても貴重な経験させていただいたなっていうふうに思いました、ね、特別バージョンの、ね、ハモリも入ってたりなんかしてね、はい、難しかった。今回のためにビリーさんが作ってくださったので貴重です、はい、生田さん、はい、
そうですね、私も緊張したんですけれども、今回限りの30章ということで、本番入ってしまうともう3人で同じステージに立つことはできないので、私も今日はすごくそれが大事な思い出になりましたし、なんか一緒にこう緊張を味わって、一緒にこう終わって袖でこうハグし合ってっていう、こうチーム感、一体感も今日すごく感じられたので、終わった今はとても安心感に包まれています。また3人でお稽古引き続き励みたいと思います。ありがとうございます。木下さんはいかがですか。はい、いや本当にこの日のためにすごく3人でも時間があればこうやって合わせてっていう日々を過ごして、すごく一致団結できて、まあ、今日も緊張も分け合って無事に届けることができて嬉しく思います。本当に終わった後ね、すぐ3人でハーって言ってハグしてそんな緊張の中でしたが、はい、無事届けられて、はい、嬉しい。いや本当に初めての帝国劇場での歌唱がもう帝国劇場のゼロ番で同センターでなんか強烈なスポットライトが当たってたようでして、なんか本当にもう初めての僕にとってはすごいもう圧倒されて、いろいろなんか反省点もたくさんあるんですが、初日までにもっともっとブラッシュアップして、ね、なんというかここそうですよね、終わったら多分解体されちゃうんですよね、この劇場も。そういうことですね。もうそれだったらもう、はい、思い切ってもうぶち壊す勢いで歌っていけたらなと思います。頑張ります。はけた後にルミナちゃんとね、何も覚えていない、何も覚えてないぐらい緊張しました。ただまあ私が歌った後にルミーナちゃんが歌って、で交互にオンマイオン、ね、歌うことがまあ今までないしこれからもないと思うので、なんかすごく新しいなって、ルミーナちゃんが表現するエポニーヌをこう受け取って感じ取って、自分が歌ってっていうものをこうお互い感じ取り合いながら歌えたんじゃないかなっていうふうに思うんですけど、やっぱり覚えておりませんはい、以上ですありがとうございます。ルミナさんいかがですか。全く一緒なんですけれども、とりあえずこの帝国劇場で歌うことも初めてで、もちろん制作発表自体が私は初めてだったので、この雰囲気にあどうしようって言いながら、お姉さんたちにもみじゃちゃんにもどうしよう緊張するって言いながら歌って、はいはい緊張しましたでそうオンマイオンを2人で歌うってことも初めてだったので新しい経験でした。ありがとうございます。今日は久しぶりにこの場所で歌わせてもらって、その時の歌っていた絵というか、ここから見てる景色というか、なんかそれをすごくこうフラッシュバックして思い出して、すごくこう久しぶりにこの曲をいろんなイベントとかで歌うことはあったんですけども、やっぱりここで歌うこの曲は一味違う、このその時の思いだったり、この芝居の流れをすごく思い出しながら歌えるので、今日はちょっと本当に気が引き締まる思いで歌わせてもらいました。ように前回までアンジュラスをやっていて、まあ歌う稽古ここまで何度か重ねて、こうまあマインドとかいろんなものがこうジャベール仕様にはなってきてはいるんですが、やっぱりこう染みついたものってなかなか取れず、やっぱこうスタンドで歌うと自分が今日は歌う番だからと思って集中してると、アンジュラスの時に前に出そうになるんですよね、未だに。で歌稽古中も何度かアンジュラスの方々に迷惑かけてしまって、彼らが歌う前に席立ち上がっちゃったりとか、まあそういう注意をなんかしながら今日は歌わせていただきました。無事にやらせていただいてどうもでしたそうですね、おまうっすら記憶はもちろんあるんですけれどもお前の時も覚えてはいるんですけれども、ちょっとライトだけを見つめながら、本当に夜だなって思いながら、そうお前よが夜じゃないですか、夜中にこう歌う曲なので、あ今ここは夜中だと思いながら、ちょっと、ワンデイモアもこれからじゃあみんなでレッツゴーみたいな、そういう戦いに行こうっていうその気持ちだけを持って、じゃあなるべく緊張しないように他のことを頑張って考えておりました。はい、レミのことを考えてました。実はリハーサルがありまして、リハーサルの時に僕が出てきて、エポニーヌの後なんでこうマイクを上げて歌い出すっていうミッションがあったんですけど、リハーサルの時上がんなくて、
あのすごい低いままずっと歌うでスタッフさんが出てきてこう直してくれるっていうあの不安を残したまま本番を迎える形になってずっと袖でマイクを上げる練習をしてたんですけどあの本番始まる直前にあのスタッフさんがあのついてきてくれるっていうことがあってもうそこでまあ一瞬ちょっとほっとして、まあ、ただあの立ってみたらあの本当に緊張したんですけどあの8月からこうエコールというものをずっとやらせていただいていてあの皆さんがいる中で立って歌うんですけど、まあ、そのエコールがすごい緊張するんですでそれがなかったら多分倒れてたのかなっていうふうに思うんですけどまだまだ2ヶ月あるのでちょっとやるべきことをやって成長した姿で皆さんの前に立てたらいいなと思います初めての帝国劇場ですごく緊張したんですけれどもあのコゼット役の先輩方の温かい視線を感じながら全キャストの皆さんの歌声を背中で感じながらあの歌うことができたのでとてもいい経験をさせていただいたと思っていますありがとうございますワンデーモアであの入場した時の、 あの音楽とあと皆さんが客席にいらっしゃるという姿を見てちょっとグッときてしまいましてあの歌い出す直前ぐらいまでちょっとグッときてましてで思いっきり歌ったらすごく楽しんで歌うことができましたみんなでね本番であの一緒に歌うことはないのでなんかもうこうノリノリで殺し合い大好きさとか歌ってるのがすごく楽しかったです、はいはい、ありがとうございます3年前出た時はあの本当にコロナ禍だったのであの制作発表がなかったんですよね、はい、そうですね、はい、なので歌唱披露がなかったのですごく緊張してたんですけどワンデモア始まって佐藤さんのバルジャンが今日もって歌い始めた瞬間になんかもう3年前の曲がすごい蘇ってきてあまたついにまたこのレミゼラブルが始まるんだなという気持ちがして本当にワクワクしましたそうですね思い出ですか僕でも本当に最初は10代の時だったんですね最初にこの帝劇に立ったのが最初2019年のレミで僕はその1個前のレミゼラブルを客席から見たんですでその時に初めてレミゼラブルを見て絶対に俺もこのステージに立ちたいって思ったんですよすごく強くで何回も見に行ってそのレミゼを何回もチケット取れたことが本当にすごいなと思うんですけどそれ何回も見に行かせていただいてでその翌々年かのオーディションを受けてありがたいことにまあ合格したんですけど僕的には本当に全然なんだ不完全燃焼というか、うん、すごく自分の思った通りにはできないなってまま終わったんですその時帝劇の公演がでずっとなんか長くなりますよねこんなこと話してたらあの大丈夫ですよはい思いを、はい、思いはあるんですけど、はいはい、長いですよねはいあの思いが詰まってるということではい、はい、三浦弘樹ですで悔しいまま終わったんですけど座ってあはい千と千尋で立たせていただいてでキングダムでは、一応ダブルで主演という形でこの劇場でやらせてもらってまだまだ僕自身未熟ですけどなんかこの劇場に育ててもらったというかそんな感覚があってでまたこうして最後のレミゼに出れるということがすごく嬉しいですしなんか最後は自分が納得する形でレミゼラブル出演を終えれたらいいなと思ってこの最後の帝劇に恥じないぐらいの努力をして挑みたいと思っています長々と失礼いたしました、はい、そうですね私が帝国劇場の舞台に初めて立ったのはデビューするきっかけになったミュージカルのど自慢集まれミュージカルのど自慢の時にそうクミさんとはじめさんがそう司会をしてくださっていてそこで命をあげよう歌ったことがきっかけでっていうとてもなんか私にとってはなんて言うんでしょうなんか初めてのこう
意識してこうこの劇場で作品の中で生きてみたいって思った劇場なのですごく思い出深いなって、この劇場が今回ファイナルクロージング公演になるのはすごく寂しいですけど、でもなんかある意味そこの舞台に立ててお別れを言えるのはすごくありがたいなと思いますし、レミゼの時も最後の時も感じたんですけど、なんかこの世界が本当にその作品の世界に変わるっていうか、こう眺めてても宇宙のようだって三尾さんおっしゃってたけど、本当になんかすごく不思議な感覚がある劇場で、なんかどこまでも行きそうだけれど、でもすごく自分とも近く感じるし一体になれるしっていう、本当に大好きな劇場なので、そこはその噛み締めながらこの作品の中でエポニーヌとしてなんか生きられたらいいなと思ってます。もともと僕帝劇に立たせてもらった一番の作品はエリザベートでルドルフ役やったんですよ、はい、僕もねヒロキみたいな可愛い時期があったんですよ。でその時にさっき三尾さんがおっしゃったようにここで闇が広がるって曲を歌いながら本当に何も見えなくなるんですね。緊張もあるし、劇場の大きさもあるし、まあ、やはり、何回も何回も上演されている作品のプレッシャーもあるし、なので本当に三尾さんの話聞いててめちゃめちゃ怖いんですよ、この劇場に立つって。でなおかつそれを作品を背負っていわゆる役を背負って演じるっていうのは本当にプレッシャーで、僕も三尾さんと一緒で毎回やるたびに緊張してもうやりたくないって気持ちが芽生えてやるんですよ。で大体他の作品ってカーテンコールでああ楽しかったまた明日頑張ろうってなるんですけど、この作品は明日もあるのかとすごいへこむんですよね、プレッシャーに。で朝起きてからやっぱ緊張してるし、これが6月まで続くって思うとね地獄なんですよ。でも不思議なもんで大千秋楽を迎えるとまたやってみたいなって思えるこの魔力がこの作品にはありまして、だからまたこうやって僕オーディションを受けて、結果的にここに残れたんですけれども、ぜひだから今回初めて、今回ね選ばれた方はそれを感じてほしいなって、このプレッシャー恐怖心に打ち勝ってその先に何が見えるのかいや本当にそれをぜ完全に脅してる。いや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 、それをずっと抱えてね森久美さんはやってらっしゃるじゃないですか。はい、すごいなって。もうだからね、僕さっきちょっと話したんですけど、森久美さんとかはじめさんはギネスに載せた方がいいと思うんです。一つの役をもう何十年間ってやれるって。そうですね、とんでもない記録ですよ。27年間ですね、これはすごいですよね。あ、でもラカージョフォールというのがありまして、これは38年間やってます。うわすごいですね。ラマッチョもありました。はあ、まあ、だからこのジャベール僕はちょっと今回どこまで、ね、どこまでやれるか分かりませんけれども、まあ、一応ファイナルだと思ってやりますけれども、もしかしたら次回、アンジョルラストで出てる可能性もありますし。そうです、僕でもずっとアンジョルラストやりたかったんですよ、やりたかったんです、叶わなかったんでね。新井さんどうか僕のアンジョルラスト叶えてもらえませんか。まあでもそういう意味ではね、クロージングということで、まあすごく残念ではありますけれども、新しい劇場は大体どのぐらいですかね、 5,6 年ぐらい先ですかね、分かりませんけど、この切り替わりにの時代に一緒に共にこう生きていける喜びはありまして、次どんな劇場になるのか、そしてこれ個人的なことですけれど、緊張すればするほど僕は客席を練り歩くんですよ。本番前にアップしたりランニングしたり、座席を触って今日はどういうお客さんがいらっしゃるのかななんてことを考えながらアップをするんですけれども、そんなことも考えてるやつがいるっていうことを今日はね、持って帰っていただければなと思っております。どうも、イレイカナタでした。よろしくお願いします。本当に27年前はですね、前田美波里さん、夏木真理さん、私というわけで、お二方とも年上のマダムでございまして、斉藤春彦さんもいらっしゃいましたし、でなんかこう本当に
お二人にここはこうです、ここはこうですなんていう感じでお話ししてたんですけど、クミちゃんそこどうだっけって、 あれはですねこうやってなんとなくあの今とは違うんですけど、スープの入れるあの鍋持ってクッカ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 って誰かにあげてればいいんですっていう感じで答えてたんですけれども、まあでも私の振り返る27年間っていうのは、一番は他の作品とも、イーストウィークの魔女たちとか、そのために帝劇の、この屋根を4000万かけて補強したっていう事件がありまして、飛んだんですよ、ここフライディング、はい、私と、鈴風真代さんと一郎さんがこう飛んでったんですけど、私だけなんかキューッと落ちるというシーンがあって、それは演出なんですよ、演出なんですけど、落ちるとシーンがあったんだけど、その下にいたお客さんがいやー本気で落ちてくると思ってすんごい驚かれてて、その顔はね大丈夫大丈夫って言ったんですけど、いやもうそれはすごかったですね。なんかここの劇場はなんかこう間がいると言いますか、皆さんが何かあるんですよ、なんかを感じるんですよね。どこにいるかわからないんですけど、それが誰につくかわからないんですけど、一度ジャベル役の方にその間がついたことがあって、あれモニター見てって言ってモニター拭いてみたら、その方がお出になってなかったっていうシーンがあったんですけど、塩田さんが歌ってました。塩田さんがちょうど喧嘩っていうか病院のシーンだったですね、歌ってられまして、その途中からあっと思われたんで着替えられて出てこられたんですけど、すでにことを遅しとかいうこともあったり、だからいろんなところにいろんなことがあるんですよ。まあ私はそのシスターアクトでここの舞台に立たせていただいて、ゼロ番を踏ませていただきましたが、ゼロ番踏むってことすごいなと思ったっていうよりも、みんな踏めるんですよ、会場前には絶対そこ踏んどいた方がいいですよ。でこの大きさとこの劇場の響きとか、それをもうお客様は体験できないかもしれないんですけれども、こうやって出演している私たちは必ずそれがね経験できるんですよ。だからゼロ番に立って、絶対また今度立て直した時のゼロ番に俺は戻ってくるぞみたいなね、そう私は戻るんだみたいな気持ちでいると、必ず答えてくれるような劇場です。なので皆さんぜひいろんなゼロ番でいろんな劇場がございますので、それを叫んでみてください。戻ってくると思います。まあ、そんな思い出ですけど、はい、いろんなたくさん一番の思い出は私ね、なんつってもね下のね まあ、皆さんには関係ないんだけど、あそこ下がね食堂だったんですよ、プロデューサールームのとこ、あそこで私晩年食堂やりたいんですけど2003年から21年やさせていただいております。はい、はい、ありがとうございます。なので定劇でもね、はい、ミス最後もですし、ダンスオブヴァンパイアやるとか、はいはい、あともういろいろやりました。もう屋根の上はここでは30年前に94年に帝国劇場に出させていただいて、もう30年かれこれいろんな歴史があります。本当いろんな思いとかいろんなことを経験しながら、いろいろ成長させていただいた劇場であり、そしてなんといってもこのレミゼラブル21年もうやらさせていただいて、手なりでなんかねオーディション昨日かな夜最初に受けたオーディションのことを思い出して、この9階でちょうどラマンチャの男という作品をやりながらオーディションを受けたんですけども、私手なりで受けた時に、まあ、7、8人でラマンチャメンバーで受けて、ありがとうございましたって8人で履ける時にスタッフの方があ駒田さんちょっとって言われたんで、コールバックが来たと思ってシャーと思って言ったら、あお茶忘れてますよと、それで終わりでした。ですけど、まあ、その後にねコールバックがいろいろあったりしながら、こうやってテナリデをやらさせていただいて、まあ、過去いろんな方がね、出演なさって
しぶとく僕も言いさせていただいてるんですけど、やはり今日楽曲を聴いてみんなの歌声を聴いてたらちょっと半分涙が出てきて、あ、やっぱり素敵な作品なんだなと思います。そうですね、やっぱり僕もそれずっと考えてたんですけど、なんでなのかなって言ったら、やっぱ一人の人生の大河を演じるっていうことはそれなりにやっぱりあの体から精神的にも体的にもエネルギーを持ってかれるもんで、でもそれを演じた瞬間、やっぱこのレミゼラブルっていうのは必ず最後に浄化が待ってる、必ず神がいらっしゃって救っていただける役を僕は演じてるんですね。一番最後に幸福というものを得れる役を演じてるんですね。それを通じてやっぱ自分の人生を正しい人であろうとするっていうことが非常にあのしんどいんだと思うんです。でも生きていくことって多分しんどいんだと思うんですね。楽がしたくて、まあ、最近僕子供生まれたんですけど、その子供がおぎゃおぎゃって出てくるときになんて辛そうなんだろうって思うわけですよね。でもなんか人ってやっぱ楽がしたくて生まれてきてるわけではなく、何か自分の存在意義ってことを探して一人一人の大河を生きようとしてるんじゃないかなと思うと、当然この作品っていうのは、まあさっき彼方が言うように自分の人生をかければしんどくなるし、適当にやれば楽になるし、それをどっちチョイスするかっていうんですけど、この環境、このカンパニー、このチームが楽にはさせてくれない、その自分の人生と照らし合わせてこの舞台で勝負させるという気にさせる意気込みがあるので、毎回好きなんですよ。この劇場も好きだしレミゼも好きなんですけど、それと同じように辛さとか苦しみとか怖いって思うことがあって、でもそれを多分新しい出演者の方はさっきはイレイに脅されてましたけど楽しんだ方がいいのかなと思うし、みんな同じ気持ちなんだよっていうことが、なんか自分が辛いんじゃなくてみんな辛くて、その辛さをカバーするために袖でケタケタしたりとかチャラチャラしてるけど、本当みんな手を振れる思いで舞台に立ってるってことで、いいチームになれるんじゃないかなと思っております。はい、ありがとうございました。